こんにちは。今回は少し遅くなっちゃったんですが、レジェンドコンペが全く配信できないぐらいでしたので、流れ的に見どころがあると思った3試合を流して、簡単なレース解説とイベントの感想でも話していこうかと思います。先に最終結果を言ってしまうのですが、1855ポイントで599位でした。フェスタと違って、1000位以上は、称号ないものの、一応1000位より上で良かったです。これに到達した時は、まだ、エメラルドランクに800人ちょっとしかいなかったのですが、最終結果を見るに1000人を超えたそうなので、その中でも、思ったより上の結果を残せたのは、攻略チャンネルとしてはありがたい実績でしたね。最初は、エメラルドも混ざった高レート部屋、勝ったらレートが回収できて、負けてもあんまり減らないので嬉しいですね。1レース目にカスタムについての話でも、今回は、シャドウにパワータイプのマシンを使います。パワータイプの先制リリューですが、ダッシュタイプと比べると、道中リングを落とさない、押し負けない安定感、スピードタイプと比べると、通常走行のスピードは少ししか下がらないのに、ゴール前のダッシュパネルでの巻き返しがしやすいからですね。ガジェットは、スリップストリームボーナス、リングゲットダッシュミニを使い、追い上げとリング対象を補強、さらに、上限アップとリングリカバリーをつけて、本戦でもリングを落としすぎないようにします。アイテムストックプラスは、トレードと選択肢といったところで、最初のトレードを使っていたのですが、迷惑だと、物量的に無理が生じる場面が多く、最終的にストックプラスに落ち着きました。ちなみに、トレードにする場合は、リングリカバリーを外します。詳しくは、別の試合で解説しますが、立ち回りとしては、1周目から2周目中盤にかけて、9位以下でアイテムを集めて、レーザーやドリルのようなアイテムをできる限りで吹き込みます。3枠なので、たまにロケットパンチのような外れも入り込みますが、その時は、急いで捨てて交換を。ちなみに、ブーストやパワーの場合は加速効果が大きいので、普通に当たり枠ですね。スライムとかも回避可能なので、トリプルを引いた場合は、本常に構えておきます。レーザーの裏にモンスタートラックなので、全体妨害系が来てもどうにかなりそうですね。タイミングによっては、3枠目の出番がないので、これでいきたいと思います。ちなみに、アイテムを引き直すあまりに1位から離れすぎたら負けますので、位置調整にも気をつけましょう。あまりにも遅れている場合は、迷わず、レーザーやドリルで加速。そう考えてたら使ってしまいましたが、まあ、あのタイミングで、ダークチャオとかスライムに当たれば、3枠分、強力なアイテムに戻す時間が足りないので、これでいいでしょう。それと、各アイテムには存在できる数に限りがある。例えば、キングブーブーは、1個だけ、誰か持っていれば、絶対に捨てません。レーザーやドリルも3個ぐらいまでらしいです。裏に構えているときは、回避すれば、それだけ下位のプレイヤーが反撃手段を手にする確率も減るので、防ぐことにも意味があるんですね。ここでキングブーブーが発生したということは、次の発生まで時間かかるし、モンスタートラックでインコースを進み、ゴール少し前のダートもブーストで超えましょう。ホーミングパンチは防御に使えるので、なんとかなりそうですね。とか言ってたら、惜しくもエラーで中断ですね。ちなみに、自分の環境が悪く1回落ちたのですが、その時、マイナス10になっていたので、切断の場合は、一番下の順位扱いになるのかな。なので、切断を繰り返している人は、なかなかレートが上がらないはず。先ほどの試合で、序盤の立ち回りについて話しましたが、これもう少し掘り下げると、このゲーム、アイテムのあるレースゲームではお約束ですが、順位ごとにテーブルが分かれており、9位以下の下位、8から4位の注意、3から2位の上位、そして1位専用って感じですね。テーブルの条件は、1位との距離もありそうですが、それ以外にも、レース開始からの経過時間で絶対に出ないアイテムもあります。例えば、ドリルなんかは、少し遅めに走っても、最初のアイテムボックスでは引けないぐらいになっていますよ。なので、序盤は、9位以下に位置取りつつ、リングを集めて、3枠を、有用なアイテムで埋めていくのがアイテム戦法の基本です。強力なものが出ない分、最初のボックスでは、9位以下なら、8割ぐらいでブーストが出ます。まずは、これを確保しつつ、1位から離れすぎないようにするのが優先ですかね。流れは大体同じですから。じゃあ、今回の環境とかについて話しましょうかね。ランク100位以内の9割が使用した流行りのガジェットは、レベル4ブーストを主軸にしたテクニカルドリフトか、切り返しチャージ時期のアルチャ構成。うまく立ち回ると無敵が持続できますが、コースの構造や使い手の腕次第では、無防備な時に増えるため、結構事故があるので、高レートを維持するのは意外と大変かなと思いました。次は、パワータイプ軸。今使っているカスタムからアイテム関連を外してクイックリカバーを使うのが流行っていた印象です。
こちらが勝つと言うよりも安定して中間ぐらいの順位を取ってある程度ランクを上げるのに人気だったそうな。ちなみに100位以上の人だとリングゲットダッシュを2枠の方にして上限アップをダークチャオに変えてアイテムを好きなタイミングで3枠加重してましたね。守りよりも勝ちを求めた結果が出てますね。それ以外だとリング上限アップが上位にいないことを利用してかパワータイプにリングスティールをつけていた人もランクイン。環境の読みが見れて面白いですね。100位以内に1人だけでしたね。かなり使い方が難しそうなジャストチャージボーナス型のランクイン。これまで紹介したものと比べるとジャストチャージさえ出せればリングがどこでも補充できるのは優秀ですね。そんな感じで第1回はチャージ系と交代型パワーの大活躍。チャージ系は下手に弱体化するとタイムトライアルが地獄になるため調整するにしても難しそうです。ギリギリ許されるならレベル4ブーストの無敵時間を若干減らすとかでしょうか。後ろが割といいのでここは上がりましょう。9位よりかは上がりましたがどのみちもうちょっと加速しないと抜けないので使いつつ交換かな。先頭は見えないし先に青ボックスもあるしどんどん使っていきますか。ドリルが抜けてきましたね。これは上限に引っかかってたっぽいですね。パワーだから効果は大きい方ですがゴール前ブーストだけでは防御もできないしもう1位も先だから正直あんまり勝てないかな。これは攻撃は来なかったですね。ボイドが吸ってくれたのもありましたけどまあ悲惨ではないけどちょっと負け気味かな。アイテム旋風は結局は引きに左右されるのでこんなこともありますが言い換えればよほど判断を間違えなければ悪くてもこれぐらいで落ち着くんですよね。これが愛用してる理由でもあります。下がったけど安いもんです。そういえばレートシステムがかなり不評でしたね。3日ぐらいはボット率が高くボットが入ると大幅に下がりやすく上がりにくくなっていたのでそれで荒れてました。途中メンテが入ってマッチング優先にされたので解決でしたがそれでもたまにボットが入ってくると確かに変動が極端になってしまいそれは良くないと思ったのでせめてボット狩り対策に勝ちはそのままでも負けはもう少し加減を調整してほしいかなと思いました。もちろんアンケートには書きましたね。でこれが最後の試合です。今回のイベントの感想ですが正直タイムトライアルの動画編集とかその他いろいろやることあって触ったのが終了1週間前の告知が出た日からで合計6時間半ぐらいしかやってないんですよね。100位は無理でもレート見るに200位ぐらいにはいけそうな気がしたので挑戦したかったのですがラウンド2のお楽しみにしておきます。自分はそういった結果は出せなかったものの先ほど話したようにパワータイプで100位以内に入った人は数人いて自分の環境読みは間違ってなかったんだなと自信は持てました。次回はどんな環境になるかわかりませんがテスト版の時から同じような構成で頑張っているのでアイテム3枠とリング補助系が強いと証明したいですね。アイテムが右側なのでショートカット側に行かなくて済むので助かりました。こういった難しいショートカットを避けてもアイテムでアドバンテージを取れるのがアイテム型の嬉しいところ。カッターでロスト&後ろがパンチで弱いのでここは迷わず交換に行きます。そういえばキャラの選定理由がなかったんですがシャドウを使ってるのはタイムトライアルの結果から間違いなく速度が出ると思い込んでるからですかね。スピードとダッシュが高いのでそこでわずかな差で勝てればと思って使っています。同族の当たり負けも考えたらパワーにするのが一番なんですけどね。やっぱり全体を見ると大半がダッシュタイプでマシン相性では余裕で押し出せる分そうなるとパワーを入れるのは少し無駄かなと思ったんですよね。またパワーが追い抜き先方に強い理由なんですがこれはちゃんとした調査で発覚しておりスリップストリーム中の速度が他のマシンよりも出ます。これと高いダッシュ性能で逆転がしやすいんですよね。スピードの走力があるなら悪くないと思い試してたのですがゴール前で逆転されることが多く運用が難しかったです。3位なので低確率のガラブーストを引きました。トリプルもあるのでガッター以外のアイテムロストは防げそうですね。攻めるならショートカットといきたいですがキングブー秒を見かけない分警戒。ここはリスクは取らず正面に行きましょう。来た。1位に押し付ければこっちのもの。あ、
巻き込まれた。もう少し早く砂浜移動してればよかったかな。まあ、アイテムは揃っているので、最後に追い上げましょう。レーザーで抜かされた上に、ロケットパンチを持っているので、横に回りたいですね。これもらったら、普通にホイぐらいに転落あるので、最後は、冷静に対処し、1位を獲得、無事昇格です。この後ゴールドが多い部屋で1試合だけして、1ポイント増えて終わりでした。では、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。今後も、どんなイベントがあるか楽しみですね。また、次回の動画でお会いしましょう。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。